なんだ。それがハダードフィールドの生地を使ったバーバリー。いいじゃないですか。ハダーズ世界三大毛織物の産地、はい、あと2つはどこでしょうか。イタリアだった気がする。イタリアだとビッシュですね。そう、イタリアのビエラと、あ、ビエラだ、ビエラですね。愛知一宮ですね。そうですね、ビッシュですね。でこの一角、その、まあ、頂点にあると言っても過言ではないハダーズフィールドのウールで作った、ちょっとカシミヤ、ウールカシ、はい、カシミヤ、やばいですね。柄も珍しいとか、あのヘリンボーン、ヘリンボーンですね。状態もめちゃめちゃいい、うん、おー、ほらほらほら、 90% ピュアウール、 10% カシミヤ、これぐらいがちょうどいいっすよ。そうです、ね、全カシだとね、気使うからね抜群じゃないですか、これ。うわ、これかっこいいっすね。あ、いいですね、これはかっこいいですね。この、わかりますかね、この動きがいいんですよね、うん、行き丈が結構あるから、ここが動きが出てかっこいいですね。そうですね、これはかっこいい。コートは買わないって決めたんだけど別口がみたいな出会い手ですね。いや、そうなんだよ、もう上がりのコートを買ったんだけど、この間、はい、もうそれで終わりって思ったんですけどね、はい、これはこれでいいっすね色もいいじゃん、これブルーグレーみたいな、ちょっとね、ブルー、そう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 、ヘリンボーンになってて、これはいいっすわ。これもうコート買わないって決めたんだこれアクアスですね。この柄やばいっしょ。それめちゃくちゃいいですね。めちゃくちゃいいっすね、はい、状態もめちゃめちゃいいです、ね、これ70年代ぐらいですか。おそらくそうですね、そんな感じですかね。このちょっとおそらくこのジャンヌ・ダルクっていうお店の別注品ですかね、なのかなっていう、ね、アクアスはね、バーバリーに比べて全然双璧をなすと思うんですけど、値段的にはちょっとね、そうですね、だいぶ違いますね、だいぶね、お求めやすいから。うわ、いいじゃん、これもかっこいいですね。もうコート買わないって決めたんだけど生地いいっすね、この柄、身幅とかもちょっと今っぽく着れます。身幅もちょっとオーバーサイズで、そうですね、でも袖もそんなバカ長いわけじゃないんで、そうですね、いいですね。このネップ感、これ青い糸も入ってるんですよ、これ、うん、青と赤と、やばい、こんなんずっと2時間ぐらい行けますね。そうですね、これローデンではないか。一応ローデンとは。あ、ローデンだ、はい、ローデンでこのグレーっぽいのいいですよね。そうですね、ローデングリーンとかネイビーもいいですけど、うん、あ、スタインボックだ、スタインボック社ですね。このフローティングショルダーになってますね、うん、そうですね、脇が開いてて、いつでも打ってやるぞっていうことでしょう、ね、背中のこれすごいですね。いいですね、そこの生地量、切れ込みが、あ、これ1枚ですね、1枚っていうか、ああ、そうなんか裏地もついてない、軽いですよ、結構ね、めちゃめちゃ軽いです、めちゃくちゃ軽いですね。またこれ可愛いですね、今度リバーシブルなんですけど、あ、これリバーシブル、ボタンはちょっと逆がないんですけど、うん、一応逆側でもこれリバーシブルですって。これどこですか、フランス、タグないんで分かんないんですけど、うん、多分フランスじゃないかなと思うんです、フランスかイギリスか。このボタン面白いですね、どこの何かはよく分からないけどもデザインと形はいいですよ、これ。お、いいっすよ、これもね、かっこいいですね、サイズ感バッチリですね、はい、でかいボタンがまたアクセントになっていいですね。スプリングコートにいいんじゃないですかね、これ。そうですね、素材感も、これは面白いですね、これはこれで。こっち側に出るとちょっと今ボタンがついてないんですけど、まあ普通に前開けて着るんであれば、うん、羽織っていう感じで。そうですね、そう、こっちはこのウールが当たってちょっとあったかいですね、こっちの方がね。ああ、そうですね、サテンっぽい感じもあるけど、サラッとしてる。いや、いいと思います、これ着なきゃダメでしょ、これフランスのダックね。そうですね、5、60年代そうですね、タグにも一応メイドインフランスって書いてある、うん、わっ、ドンピシャだ本当はサイズいいです、ドンピシャだ、すごいアメリカっぽいけど着るとフランス感あるんですかね。そうですね、なんだろうな、この辺が撫で方なのかな、フランスの方が、あ、ラテンの国の方が多分
肩がラグランが意外と珍しいかなって気がしてて、セットインじゃないですね。そうですね、セットインが多いかなっていう気がします、うん、わあ、これでキャンプやりてえなーいいですね。卵付きスモックですこれはとんでもないですよ。これメレンゲがついたままのやつですね。そうですね、メレンゲ落ちる前、入れることそうそうないですからね。おお、面白い。で、前の金具はお好みで。なるほど。うおー、ゴスペリに対しそうだな、これ。これ金具はお好み？そうですね、あの、開けたままでもいいし。開けたままでもいい。うわ、この、これですよ。このツヤツヤが卵白だって。面白いですね。黒合いますね。黒、白で。そうですね。今日ちょっと、モノトーンですけども。ツヤっ気があって、かっこいいですね、これはこれで。そうですね。この貫通ポケットが。ポケットっていうのかな。いや、いい、いい。面白い。で、これが、卵抜いたやつですね。そうです。卵抜きです。卵抜き。でも、いいっすね。このリネン。そうですね。インディゴですか、これ。インディゴです。で、ちょっと擦れて、色落ちした感じですよね。そうです。これたまらんですね、これはこれで。ああ、こういうことね。そうですね。これはこれで面白いですね。はい。これ雰囲気系ですよ。これ夏場にこれ女の子これ1枚で着てたらめっちゃいますね。めちゃめちゃいいですね。めちゃくちゃ可愛いと思う。めちゃめちゃ可愛いですね。古いジレも、もう絶対合うよね。そうですね。白シャツは。そのベストは、うん、ジレは横だけモールスキンが足されてます。あ、ここ？そうです。ここね。そうです、フランス版の。ここフロントは、フロントここ横が違うんですよね。ここだけモールスキンになってですね。で、一番手前の J は、うん、裏が総モールスキンになってますね。あ、これ。はい。うわ、どっち着よう。身幅があるのは、その横がモールスキンの方が結構身幅が大きいです。ね、ただ、こっちもサイズが大きいので、割と。これは短い。そうですね。いわゆる、ね、昔のウエストコートってこんな感じですよね。うん、そうです。これ今着てもいいんじゃないの、これは。そうですね、着れそうですね。いいもんありますね。ありがとうございます。古くてしかもちゃんと着れるものを集めてるので。いや、素晴らしい。これは裏地も綺麗ですね。しかもなんか謎に内ポケットもついてます。お、使い勝手いいじゃん。内ポケ、なんかついてないですからね、昔のベストに絶対。そうですね。ここしかも4個ついてんじゃん。そうです。あら、これ1枚で夏場は別に。そうですね。裸にこれはまずいけど。そうですね。T シャツ着て、これ1枚着れば、結構さまない。おー、いいじゃん。いいですね。丈長いのでこれでしたっけ。こっちですよね。そうですね。黒コーデ好きな人はいいですね、うん、そうですね。ちょっと広がった感じがいいですね。ちょっとね。そうですね、うん、なんで体型で好みによっては後ろで絞ってもらえる、うん、ここでね、はい、ちょっと絞れるんで、ね、そうですね。これにこのレザー羽織ってみようかな。はい。これはどこのやつですか。それもフランスです、ね、ただそのあの観光庁と役人が着るやつ。そうですね、その環境品だと思いますね、その辺は。ですよね、はい。お、この黒コーデもいいですね。いいですね、落ち着いて、ね、オールブラックだけど、なんていうんですかね、怖くないっていうか、うんうん、このジャケットもいいな。レザー系やっぱ人気ですね、すごい。レザー系も僕もう卒業しようかなと思ったんだけど、これまだまだこっから味出そうですね。全然出ますね。全然綺麗だから、こっからここにこの辺の全然シワついてないもん、これ、うん、いいじゃん、これめちゃめちゃかっこいい。ねえ、いいっすね。こんな感じですね。この裏地いいっすね。これもね、アングレさんかな、名前かな、これ。これはいいんじゃないですか。これ何ですか。ジープコート、マッキーノとか、アメリカだとそうですね、うん、のフランス版。そうですね。あ、フランス軍か。ムートンついてるわ。下がキルティングです。キルティングついてるんですね、はい、これいいじゃないですか。わ、いいなぁ。ベルトもあるんですよ、その後ろに。めちゃくちゃいいっすよ、これ。かっこいい、めちゃめちゃかっこいいですね。でもこれ状態がいいからね、またね。そうですね、それもデッドに近いかなと。うん、これナイロンじゃないから、これキャンプできますね。あ、できます。燃えないですね。燃えないですね、はい、火の粉大丈夫ですよ、これ。そうですね、考えちゃうなぁ、これ。もう言うの忘れてたけど、つぼりまくってます。あ、ありがとうございます。これもそうだし、最初のね、このアンサンブル、これもめちゃくちゃ良かったですよ。いや、めちゃくちゃ良かったですね。これもこれいいな。めちゃくちゃいいですね。これいいっすね。今のもうスタイリングに。ね。
とりあえずこれ白と黒と合わせとけば全然オールオッケーみたいな。そうですね。とりあえずそうしとけばみたいな、ね。とりあえずこうしとけばちょっとこなれて見えるみたいな。そうですね。で清潔感もあるし。そうですね。でしかもフレンチヴィンテージ知ってる方だったら、え、何これみたいなね。そうですね。モールスキンじゃんみたいななるんで。横継ぎだしモールスキンね。そう、短いかもしれないけど着てみようかな。あ、これはこれでちょっとモード感出ますね、これ ね。そうですね。昔のやつ短いですもんね、ここね。短い的にはね。これはでも、これはこれでモードっぽくていいんじゃないですかね。ありがとうございます。これはオランダのモールスなんですよ、これ。で、ダブルのコートなんで、で、このベッドですね。あんま多分他の店じゃ見ないかなと思うんですけど、KL、オランダの何ですか、モールスキン、モールスキンですね。薄いモールスキンですね。そうですね。ピーチスキンに近いような。あ、そうです、そうですね。で、このグレー、このタグがいいっすよ、このなんか力抜けててさっきの筋トレしてるタグと一緒でオランダのタグがちょっと変わったタグが多くて、さっきの筋トレと並べときましょう。はい、これと、うん、筋トレしてる、はい、いや、ほんと面白い、なかなか可愛いタグが。あ、かっこいいじゃん、なんか。そうですね、めちゃめちゃ見えてる。うわ、いいっすね。ちょっと大振りで着てあげるのか。大振りでこのダブルのボタンのまた過剰な感じ、うん、まあ関係なく着れますもんね。そうです、男女ね、はい、これだったらね、どっち合わせでも。オランダ人も大きいですからね。そうです ね。うわ、肩がちょっとね、ちょい落ち感がいいっすね。これ初めて着ました。なかなか多分他じゃ見ないですか。春いいっすね、これ。あ、ほんとそうだ、トリング色も春っぽく重すぎずね。そうですね、うん、これ黒いのみんなつなぎですか、これ。そうですね。で、一番左がブラックモールスキンなんですけど、はい、多分サイズがちょっとちっちゃいかなと。あー、モールスキンだ。そうですね、タグ付きのデッドなんですけど、うん、いや、ほんとだ。でもそうですね、ちょっとちっちゃいかもしれないですね。この向こうは着れるサイズかなと思いますね、はい、これってさ、47？ そうです、47前期との時期時間の、はい、空軍かメカニックかのつなぎですね。こっちは？こっちもちょっと広いところで見させてもらっていいですか？ちょっと一旦出します、ね。うわ、すごいね。これは素晴らしいね。で、こっちの右側が、はい、フランス海軍ですね。海軍のつなぎですね。うん、へえ。このベッドうちが染めまして。うわ、男らしい。同じ47の空軍と海軍か。そうですね。で、これはなんか、ま、あの、これついてるので、はい、そう、なんだろう、やぼったくないというか。うん、都会的に着れるものですね、はい、今日これ着させてもらっていいですか、ね、あ、ぜひぜひお願いします。両方素晴らしいけど、来ました。これかっこいいっすよ。ベルトはギュッと、そうですね、ギュッとしてもらった方がかっこいいかなと思います。そうですね、全然まくっちゃって、ね、かっこいいっすね。いや、面白いな。こんな感じいいのか。そうですね、こんな感じか。やっぱそのつなぎ、シャツ合わせかっこいいですね、うん、ちょっと綺麗めに着るのいいですね。そうですね、白いシャツで良かったなって。なもの、まさかこんなモノトーンコーデがこれ催した時大変じゃないですか、結構。あ、でも実はダブルジップなんで、あ、下から上げられるの。前側行けます。お、ちょっと硬いかもしれないです。なるほど、もう映ってないけどこれ背中側で。そうですね。あ、なるほどね、はい、僕も持ってて実は、うん、全く同じものを。もうやっぱ黒なんて着やすいですね、本当に。靴とかどうやって合わせます？靴は僕は結構ジャーマンとか合わせますね。じゃあ切れ目に合わせますね。白目のスニーカーでもいいですね。そうですね、今革靴履いてる、まあ、革靴もいいでしょうね。そうですね、僕だったら革靴かなって。なるほど、これ面白いわ。白シャツがいいですよね。そうですね。いや、もうだいぶ試着したんで、一回カメラ止めて、この後普通に買い物しようかな。ぜひぜひ。まあそんなところで、ゴシックさんね、はい、接客も丁寧だし、綺麗なものが多くて、ゆっくり試着させてもらいながら、見て回るのもいいんじゃないでしょうか。というところで、ズボークお届けしました。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、楽しかったなこの辺見てなかったなそうですね。この辺見てなかった。後で見ようかな。なんかこれ面白いよっていうのあります？軍系で、これはダブルです、うん、まあ、有名なんですけど、モーターサイクル。そうです、そうです、モーターサイクルのダブル。いいですね、普通にいいですね。普通にいいですね。普通に、まあ、つなぎの上から着るか。全然いいんじゃないですか。いいですか、はい、着てみようかな。これいつぐらいのモーターサイクルですか？これ年代50です。よいしょ、
じゃあ47同じ世代のやつですね。そうですね。いいじゃん全然。いいですね。意外にいいっすね。全然いけますね。閉めてもいいんじゃないの。そうですね、閉めてもいけそうです、うん、うわぁ、なんかおしゃれデザイナー感出ますね。そうですね。ゴリゴリのミリタリーなのに、ね、どこか都会感が出ますね。いいっすね。めちゃくちゃいいですね。めちゃくちゃいいっすね。なんか本当に今までちょっと軍物と軍物は合わせづらいなっていうのはあったんだけど、ね、悪くないですね。全然いけますね。で多分染めてるんで多分、うん、そんな臭くないというか、そうそうそう、切れ目に切れるんで、そう、切れ目に切れるし、ちょっとかなり新鮮です僕の中で。あ、本当ですか。良かったです、うん、よかった。ありがとうございます。良かったです。こういう着こなしもあるんだなみたいなところで改めてありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。また来ます。お願いします。はい。